インホップのブログをご覧の皆さん、こんにちは、ホップでございます。暑い日が続いてます。お元気でしょうか。今日はですね、このエルメスの、みたいなエルメスじゃないようなバッグなんですけども、こちらの、バッグの内袋を交換しました。全部分解しまして、新しい革で部品を作りまして、ファスナーとも残しまして、ポケットも残してこのように作りました。手縫いの部分がね、随分多いんですけども、綺麗に仕上がっております。こんな風に、カバンの中ぐちゃぐちゃになってるカバンないですか。うちで直しますんで、どうか一つよろしくお願いします。ということで、ホップでした。またね、アフィーダーゼン。